忘れちゃう。ここダメ、ここダメ、ここダメ、お前ダメ。ああすごいなお前、ダメだよ、びちょびちょじゃん。あとでもうちょっとしたらご飯だから待って。悪い子やな。そういうところだけはすぐ学習するんだからお前。どいてって言ってもどいてくれんくせに。じまい、あっち行って、あっち行って、あっち行ってって覚えて、あっち行って。ここ落ちるない、あっち行って、あっち行って、あっち行って、落ち込んで、あっち行って。執念やな。切ってください、ここさん。ご飯まだ今日いっぱいチュール食べたでしょ。戻ってください、戻ってください。